いた。こんにちは、しのたんです。はい、今回はですね、ご覧の通りこちらクリスマスパーティーを行いたいと思います。イエーイ。なんですけれども、まあ私は今年も食いぼっちということで、もう思う存分食べてやろうと思いまして、少子こいてめちゃくちゃ頼んじゃったんですけれども、こんなね浮かれた帽子なんかつけちゃってね。でしかもちょっと汚いんですが、なんと靴下までサンタさんがいますっていう感じでマジで気合の入り方がすごいんですけれども、とりあえずやっていこうと思います。年末も近いということなので、今年1年を振り返ってみたりとかもしようかなっていうふうに思っていますので、よかったらぜひ最後までご覧ください。一緒にクリスマスパーティーしましょう。ではレッツゴー。イエーイ、やったやったー。ということで早速食べていきたいと思います。その前にお口を潤します。うん、これはほんとついさっきフライングタイガーで買ってきました。かわいいマグカップ、いただきます。まず何が食べようかな。まずまあチキンかな。チキンからいただきます。これがなんかね、ささみのチキンらしくって、チーズパウダーが乗ってあります。あ、この小指はね、さっきあの段ボールを解体するときにシュッてやって怪我しました。ビーマックスの絆創膏を貼っております。いただきます。久しぶりにチキン食べた。あ、なんかささみだからさっぱりしてて美味しい。っていうか、本当についさっきこれ買い揃えに行ってきたんですけど、これ当店の日 22日なんですよ。でクリスマスが3日後とかなんですけど、クリスマスの飾りとかが全然なくって、本当にこの帽子も私これにする予定全然なかったんですよ。本当はサンタの帽子とか可愛いのがいいなと思ったんですけど、本当にどこにもなくって、だからなんかもうみんな前の段階から準備してるのかなと思って。このツリーもなんかちょっとセールになってたし、こういった小物着を揃えるのが結構大変でした。逆にもうなんかお正月の飾りとかなんかそういうのが多くて、私が準備するのが遅かったのかなとか思ったんですけど、どうなんだろう。あ、ね、そうそう、あのね、私今日さっき言ったように22日なんですけど、今年のクリスマスイブも当日もですね、マジで予定がなくて、本当に友達とパーティーするとかっていう予定もないし、特に何しようとかも全く決めてなくって、実家帰るのもありかなって思ったんですけど、年末に帰るので、なんかちょっとクリスマスから年末年始までいるとちょっと長いかなっていう気もしたんですよね。そうだからクリスマスに帰るのまだちょっと早いかなと思って、一人暮らし始めてクリスマス過ごすのが2回目、いや3回目、あれ3回目か。3回目なんですよ、こっちで過ごすクリスマスが。去年、一昨年は2年連続メロタンと過ごしてたんですね。どっちもクリぼっちということで、じゃあ一緒に過ごそうよって感じで過ごしたんですけど、今年メロタンが韓国に行くっていうので、もう東京から実家の方に帰っちゃって一回。そう、だからこっちにいないんですよ、今メロタン。最近なかなか遊べてないと思うんですけど、別になんか仲良い悪くなったとかじゃなくって、ただ単に距離が遠くなっちゃって、なんか遊ぶ機会が減っちゃったっていう感じなんですけど、そうだから今年、マジで、いなくって誰も、本当に友達を作らないとなって思いました。クリスマスって難しくないですか。パートナーがいる友達とかは多分一緒に過ごすだろうなと思って誘えないし、なんか友達でもなんか他に用事があるかなとか、他のことをパーティーとかするかなっていうので、なんか誘いづらくないですか、クリスマス。そうだから私今年マジで予定なくてちょっと寂しいんですよね。本当何しよう、マジで一人で。あ、でそう、クリスマスの当日、今年のクリスマス当日にトリプル A さんが、私ずっとトリプル A さん好きなんですけど、活動休止前最後のライブを、まあ、本当は去年行う予定だったんですけど、去年はコロナとかでいろいろできなくって、で延期になって今年もうね始まってて、でそのクリスマス当日に北海道で一番最後のライブがあるんですよ。もう本当にファイナルのライブがあるんですけど、それも行きたいって思ったんですけど、行く人がいなくて。
やばい、本当は私友達いないかも。まあでもさすがに北海道ってなると気軽にこう行こうよとかするなくって、そうだから本当はね行きたいんですけど行けないんですよ。でもね、そのトリペイさんのライブで言うと、私も結構何公演か今回のツアー行ってて、私ももうトリペイさんのライブ全部終わってしまったんですけど、私はね一番最初の埼玉と次が京セラだったかな、京セラ、渡井さんの誕生日の当日の京セラと、あと名古屋1日と、でこの前、ついこの間先週の金土日福岡に3日間行きました。いやほんとね、いろんなとこ飛び回ってねライブ見たんですけど、もう本当にもう感動の一言です。それともう感謝ですね、延期っていうのを選択してくださったことにすごく感謝です。話すと長くなっちゃうし、ちょっとまだライブが終わってないのでネタバレとかにもなっちゃうと思うのであんまり言わないんですけど、でもこれちょっとみんなに伝えたいのが、伝えたいというか話したいことがあって、福岡3日間の1日目2日目がもう本当に神席でもうやばかったんです。本当に近くって、あんだけ近くで見たの私も初めてじゃないかなっていうぐらい本当に近くって、でね、銀ちゃんと行ったんですけど、うちわを作ってたんですよ。銀ちゃんもあたいさん推しなんですけど、うちわを作ってて、私はうちわ作ってなかったので何も持たなくて行って、で、いやでもこれネタバレになっちゃうから難しいな、でも本当にもうマジで難しいもう最善ぐらいの近さなんです。マジで前誰もいないっていう瞬間があって、でその時に私何も持ってないのでどうしようかなと思ってたんですけど、手を振るだけだったら周りと同じじゃないですか。だからもしこう目があったとしても手を振るだけだと思うんですけど、何かしようと思ってこうやって私の方からめっちゃ投げキスを飛ばしたんですよ。もう1回とかじゃなくてもうバーって飛ばしたら、それ真似してくれてこうやってくれたんですね。その時にはもうわあ死んだと思ってそう、あれは確実に目合いましたなんか恥ずい、こういう話あんましないから恥ずいんですけど、で、そうなんですなんかパッてやってチッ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 ってやってくれて、うわーと思って、だってドームですよ、ドームってあんな広い中でその瞬間があるなんてびっくりすぎてそう、もう本当にあれはやばかった、マジでびっくりしました。ちょっと本当にもうあんまり覚えてないんですよ、本当に嬉しかったっていう記憶はあるんですけど、あんまりちゃんとその瞬間覚えてなくって、今思えばもっと覚えときは自分って思うんですけど、いざその時になるとテンパっちゃうっていうか、わっっていうのが強すぎてっていうのと、あともう一個同じ日なんですけど、またこう近くに来た時に凛ちゃんと今度どうするみたいな話をしてて、うちらもあれだけど意外と私たちがこうやってなんかやった方が真似してやってくれるんじゃないみたいな、でしかもそっちの方が私たちにやってくれたって分かりやすくないってなって、で凛ちゃんが結構あたいさんってエアハグするよねみたいな感じで言ってて、エアハグするってなってこうやってやろうって言って、二人でこうやってで、まあ、その近くに来た時にこうやってやってたんですよ、二人でこうやってあーってやってたら、なんか最初私たちが何がしたいのか分かんなくって、なんかんって感じの顔をされたんですけど、多分すぐ理解してくださってまた真似してこうやってやってくれて、もうその時も二人でふわってなってそう、それがね本当にやばくって、1日にもう2回もそんなことが起きちゃったので、もう無事私たちは死亡しましたっていうエピソードでしたあと他のメンバーの方だと、ニッシーも多分銀ちゃんのうちわが指さしてみたいな感じのうちわ持ってたので、ニッシーもこうパッて指さしてくれたりとか、ライブの内容だったりとかパフォーマンスもそうなんですけど、何よりもそのマイパファンさっていうのがすごい嬉しくて思い出になりました全然振り返ってないや1年今年の1年振り返ろう、よし振り返ります。今年の1年はどんな年だったかな、まあでも去年は本当にもう何もできなかったなっていう思いがあって、で、あ、そうだ、今年こっちの家に新居に引っ越してきましたね、1月に。1月なんですよ引っ越したの、だからもうすぐ1年経つんですよ、めっちゃ早くないですか、びっくりしてる時の流れの速さに。こっちの家ももうだいぶ慣れましたね、前の家よりも全然広いのでいろいろとね暮らしやすくなったなって思ってます。でもね、私が悪いんですけど、引っ越した時にあげた YouTube でもコメントにあったんですけど、なんでしなたは物が多いのに収納が少ない家に引っ越したのっていう
ごもっともな意見をいただきまして、いやなんかこれを言うと、前の家が収納がなさすぎて、こっち内見した時に前の家よりも収納スペースがあったので、でまあ部屋も広いしいいやんと思ってここにしちゃったんですけど、確かに言われてみれば収納しきれないぐらいもうすでに物が増えてしまいまして、私どんだけ収納あったら物収まるんだろうっていうぐらい本当に物が多くて、そろそろ断捨離しないとなとも思ってて、今度なんか靴とかバッグとかを断捨離したいなと思ってるので、またそれも動画にしたいなと思ってるんですけど、本当に物がね多くなっちゃうんだよな。なんてなんだろう、捨てられないんです私もうすぐ部屋が汚くなるんだよな。本当に片付けられない女なんですよ。だから友達が泊まりに来るっていう時にバーって綺麗にしたりするから、定期的に友達を呼びますなんかやっぱね、一人だと本当にねやる気が起きなくて、一回片付けてよしこれをキープするぞって頑張って、最初の本当に2日ぐらい頑張るんですけど、気づいたらもう元通り。おかしいな、クリスマスパーティーって言ってやってるのにクリスマスの話全然しないですよね私クリスマスの話なんだろうな、なんかあるかな。私はクリスマスにっていうかずっと言ってるんですけど、人生で一回もお付き合いとかをしたことがないので、まあ、もちろんクリスマスに相手がねいたこともないんですけど、私の家族がそういうイベントごととか誕生日とかは家族みんなでパーティーとかっていうのが多かったので、クリスマスも家族みんなで過ごすことが多かったですね。でまあこっち来てからメロタンと一緒に過ごすっていう感じでよくやってたんですけど、なんかクリぼっちっていうとすごいね寂しいっていう感情を抱かれることが多いんですけど、ガチのクリぼっち今年みたいなマジで何にもやってなくて、当日もイブも一人で過ごすっていうクリぼっちはさすがに寂しいですけど、彼氏がいないクリスマスのクリぼっちとかっていうのは別に私は正直何とも思わなくいいんですよね。本当だし同じ考え方の人もいるかもしれないんですけど、世の女性と多分マジで違うんですよね。よくこれされたら女の子は嬉しいとか、こういうのされたいとかって話してる内容とかを聞いて私もそうってなることがあんまりないんですよね。なんかなんだろう、前も言ったんですけど、私お付き合いをするっていうよりは結婚をしたくてキュンキュンしたいとかっていうのはあんまりなくて、何なんだろうな、なんかそのキュンキュンしてる自分もなんか気持ち悪いとかって思っちゃうのかな、わかんないけど、そうあんまりそういう願望がなくて、どっちかっていうと一緒にいて落ち着くとか、家族が大好きだから家族みたいな関係の人がいてくれたらなっていうふうに思う時はあるんですよ。でもそれって難しいじゃないですか、いきなり家族になりましょうとか言われることはないわけじゃないですか。私も実際にそれはさすがにえってなるし、っていう風に考えるとどういう気持ちでっていうか付き合えばいいんだろうとかっていうのも分かんなくて、どうしたらいいんだろうなんか私大丈夫かな、本当に将来が不安になってきた。結婚はしたいんですよ、結婚願望あるって聞かれるんですけど、結婚願望はあるんですよ、めちゃくちゃ子供も欲しいし、しかもちょっと年上の方とかと話すときに、シュラタ今22だよねって話になって、来年絶対周り結婚ピーク来るよみたいな感じ言われてて、うわマジかと思って、まだねまだ私の友達、同い年の友達でそれ結婚しますとかけど、まあちらほらいるんですけど、そんなに仲いい子ではいなくって、まあでも仲いい子も相手がいたりとかっていう子もいるので、もしかしたらそういう子たちが来年になって結婚しますとか来たら、もう私どうしようと思って、遅れるどころかっていう感じじゃないですか、だって遅れるどころが未だ何もないっていう、さすがになんかちょっとやばい、焦ってきた気もするけど、でも焦っても良くないしなとか思ったりで、対して自分から行動も起こさないので、それはこういう結果になるよっていう自分でも思うんですけどどういう出会いがいいんだろう、やっぱなんか紹介とかもがいいんですかね。話すだけで帽子かぶりながら話す内容じゃないかもだけど、問題です、私の頭は今どこまであるでしょうかここが今ツリーのてっぺんなんですけど、私の頭のてっぺんは一体どこまであるでしょうか。正解はここまででした何のクイズ。いやでもほんとこれとんがりすぎじゃないですか、さすがに。てか長くない？長くない？顔2個分以上高さがあるっていう。だから本来だったら画角もここら辺まででいいはずなんですけど、これがあることによってだいぶ上まで映ってるっていう。
でも今年の私の一番の思い出というか、やっぱりポップアップかな。私の自分のブランドで初めてのポップアップを開催できて、で、久しぶりにみんなに会えてっていうのがやっぱりパッて振り返った時に思い出すことですね。本当に嬉しかったな。めちゃくちゃ幸せな3日間でした。ついこの間も2日間ポップアップをやらせていただいて、スペースを借りてアベマだけのポップアップをやって、でそこでもまたみんなに会えて、またその動画もね、あげようと思うんですけど、それがすごいね、私の思い出に残ってます。やっぱり、いつもオンラインでしか販売ができなくって、買ってくださる方々一人一人の顔だったりとか、どういう気持ちで買ってくれてるんだろうとか、どういう方がこの服を買ってくれるんだろうとかっていうのも今までわからなかったので、実際にそのお店でみんながこう笑顔で買って帰ってくださるのとか、私への思いも実際に伝えてくれたりとか、お手紙くれたり、プレゼントくれたりっていう方もすごいたくさんいて、言葉では表せれないぐらい、今でもちょっと夢なのかなって思うぐらい、本当に思い出っていうか、頑張っててよかったなってめちゃくちゃ思いました。私のずっと夢だったアパレルブランドを立ち上げるっていうのも、去年夢が叶って、もう1年以上もやらせていただいてるんですけど、やっぱり、ぶっちゃけ話すと、まあ、想像とは違うっていう瞬間もあったりとか、なんだろう、自分が想像してた世界とはちょっと違ったところもあったりとか、でそういうのも実際に自分が経験してみないとわからないことでもあると思うので、そういうのも全部受け止めなきゃいけないっていうのもすごく改めて実感したし、それはなんかこうそのアパレルとかだけじゃなくって、もちろんいろんな職業に言えることだと思ってて、 YouTube だって外から見たらもしかしたらキラキラして見える世界かもしれないですけど、裏での YouTuber さんたちの努力だったりとかっていうのは実際に想像もできないことだたりとかもすると思うし、いいところだけを見てその世界に入った時、逆に想像と違ったなって思った部分が見えた時に、それでも好きって思ってやり続けられるのか、そこでくじけちゃうのかっていうのが分かれると思うんですけど、これは話すことでもないかもしれないですけど、今日はちょっとぶっちゃけたお話もいいかなと思って、ぶっちゃけた話をすると、アパレルをやってみて実際になんかこう、おっと危ない。危ないぞ。なんか、危ない。こんな回じゃないんだけどな。まあそう、なんか、こういう回にはしたくはないんですけど、やっぱり、そのさっき言ったみたいに、自分が、何の涙かわかんないんですけど、なんかその自分が想像してたものと違ったりとか、で、ぶっちゃけ迷うこと、なんかどうしたらいいんだろうとか、このままで大丈夫かなとかっていうのも思った瞬間もあるし、これは私だけじゃなくてみんなも経験したことあると思うんですけど、いろんなことでね、やっぱうまくできなくって、で心配もたくさんあってっていう中で投げ出したくなったりとかっていうこともあると思うんですよ。でもなんかそういう時に改めてこう初心に帰って、みんながくれるメッセージだったりとか、アパレルで言うと本当に本当にしなさんが作る服が大好きで、これからもたくさん可愛いお服作ってくださいとか、なんでどうしよう、ごめんなさい、なんか本当にこういうつもりじゃなかったんですよ私は。あ、でもこれは全然決して暗い話とかではないので、皆さんあれですよ、大丈夫なんですけど嬉し涙、嬉し涙です、嬉し感動涙そう、本当にそれが嬉しくて、なんかこうやっぱり、まあ、うまくいかないこととかがあっても、一人でも応援してくれてる方がいるんだとか、なんか本当に一人じゃないなっていうのをすごく感じました、この1年。なんか、まあ、そのポップアップであったりとか、今はこう SNS でみんなからのメッセージがこう日々ありがたいことに届く時代なので、そういうのを見て本当に改めてすごく、なんだろう、みんなに助けられてて
で、なんか仕事の合間にシナタン見て癒されてますとか、なんかそういうのも本当にこちらこそありがとうっていう風に思うんですけど、でもみんなのそういう一つの楽しみっていう存在になれていたらいいなとか、なんかやっぱそういうのをすごく考えた1年でしたね。ぶっちゃけ YouTube もどうしていったらいいんだろうとか、なんか今のままでいいのかなとか、みんな楽しんでくれてるのかなとか、結構本当私こう言ったらあれですけど、私の職業なので、これがなんか職業に対して、仕事とかに対して結構ネガティブになることが多くて、基本的に寝たら忘れるタイプだし、日常生活のこととかは全然ポジティブに考えられたりするんですけど、なんかこういう、まあ、お仕事、趣味兼お仕事っていう感じなんですけどになると、どうしてもネガティブな考えがバーって出てきちゃって、実際に一日中そういうのを考えてしまって、何もできない日だったりとか、すごい自分で自分自身を苦しめちゃって、なんかこうすごい気分も下がっちゃう時があるんですけど、でもそういう時にみんなの声を聞いたりとか、周りの方たちの支えとか、応援してるよとか言ってもらえると、頑張ろうって思うし、本当にだから まさかのカメラが止まっていました。すごくいいお話をしていたのに止まってしまいました。まあちょっとだけなんですけど、最後に皆さんに本当にいつもありがとうございますっていう感謝の気持ちを伝えた場面が切れていました。なので改めて本当に皆様ありがとうございます。今年1年はそういった皆様の助けだったりとか、人に恵まれているなっていうのをすごく実感した、そんな1年でした。で、来年はもっともっとそういうのもみんなに感謝の気持ちだったりとかを伝えていける年にしたいなっていうふうに思いますというお話をしました。はい。で、こっちのねクリスピークリームドーナツを全然食べていなかったので食べようという流れでした。よかった、食べる前に気づいて。サンタさんにしました。私はサンタさんにしようかなと思って、こちらね、めっちゃ可愛いですよね。これ私クリスピークリームドーナツ私クリスピークリームドーナツあんまり食べたことないんですよね。そうだから、いつぶりだろうっていう感じなんですけど、食べてみたいと思います。いただきます。うん、うん、うん、甘い美味しい。でもなんかクリームが入ってる。そりゃそうか。うん、うん、美味しい美味しい美味しい。残酷な食べ方しましたね、私絶対。なんかちっちゃい頃の話なんですけど、よくパン屋さんとかに売ってるパンダのパンとかウサギのパンとかクマのパンとか、なんかいろいろあるじゃないですか、顔がついたやつ。私それ昔自分ではまあうっすらっていう感じなんですけど、あんまり覚えてないんですけど、買うはいいけど実際にこう食べようってなった時に、かわいそうで食べれないって言ってたらしくって、かわいい我ながらかわいいって思っちゃいました。今なんかもうこんな残酷に食べちゃうんだから。そう、なんかそういうね幼少期もあったっていううん、うん、うん、あ、目が取れた。これほんと食べ方が難しいな。絶対全然手が汚れる。これはなんだろう、なんかラズベリーソースかなんかがかかってるやつです。まあ今年はサンタさん来るかな去年は来なかったから今年は来るかな。いい子にしてたしなでももうリアルな話をすると、私はもうプレゼントをもらう側じゃなくってあげる側になりましたからね。めいっ子ちゃんが2人いるのであげる側になりましたまあどうしようかな、何あげよう今年、何が欲しいんだろう。離れてるのでリアルタイムで欲しいものとか、リアルタイムのお洋服とかのサイズ感とかも分かんないんですよね。めちゃくちゃ難しい。おもちゃはいっぱいあるし、本当に難しいんだよな。結局いつも洋服あげるんですけどね、そう言いながら。みんな今年のクリスマスは何して過ごす予定ですか気になる一人の人いるかな。同じく結構なんか意外と普通に仕事ですとか
ていう方もいますよね。飲食店とかだとやっぱり逆にクリスマスとかは出ないとっていう感じなんですかね。やっぱ、まあ、私今年の1年は結構下半期がすごい充実してたなっていう感じがする。下半期の方がそれは記憶に残りやすい気もするんですけど、今カレンダー見返してみたんですけど、下半期の方がやっぱりイベントごとというか多かったなっていう気がしてます。ちなみに去年の年越しは友達のお家で年越しをしました。去年本当に楽しかったんですよね、年越し。なんかまず最初にみんなでクリスマスプレゼント交換をして、でその後にまあ食材買い出しに行って、夜みんなですき焼き作って食べて、テレビ見ながらゆったりして年越して、あでその前に自分たちでそばを作ろうってなって、年越しそばを作ろうってなって、もう本当に一からそば作りから始めましたね。でそば粉がなかなか売ってないんですよ、本当に。そば屋さんとかでも買えないかなって電話したりしたんですけど、なかなか売ってなくって、でスーパー行ったら普通に置いてあったっていうオチなんですけど、そう、そのそば粉で自分たちで一から作って、切って茹でて、でおそばのそのお出汁みたいなのも作って、で年越しそば食べて、もうでもチリッチリなんです、本当も手作りだからすごい柔らかくてチリッチリで、でもそれもすごくいい思い出なんですけど、それやったりとか、自分たちでもち米買ってきて炊いて餅ついたりとかこれでも買ってぐらい正月にやるようなことを満喫しましたね。みんなでも桃鉄してマリオして書き初めもしました。あでそうだ、ちょうどその書き初めで、去年、まあ、私が今年1年どういう年にしたいかっていう風に、まあ、なんか目標的なのを書いたんですけど、それが安居楽業っていう四字熟語で書き初めしたんですけど、安居楽業の意味が今いる環境だったりとかに心を安らかに満足して、業をそのお仕事だったりとかを楽しんでやるっていう四字熟語なんですけど、でも結構私その目標というか今年1年やれたんじゃないかなって、やれたっていうかそれを掲げながら過ごせたんじゃないかなって思います。本当に私は本当に本当に周りの方たちに恵まれているので、その方たちに感謝の気持ちを持ちつつ、ね、楽しんでお仕事をやるっていう、まあ、やっぱ自分がね辛くてやっててもこういう職業とかって辛くなっちゃうだけだし、それがみんなにも伝わっちゃうんじゃないかなと思って、なんかこう結構自分のペースで楽しめるっていう気持ちのままできたんじゃないかなっていうのは思ってます。さっき話したよりちょっと辛いことだったりとかそういうのもありましたけど、でも本当に大元っていうか一番大きい感情は楽しいっていう感情が一番大きいので、楽しんでいろいろとできたんじゃないかなって思ってます。今年も書き留めするのかな今年もね、去年のメンバーとみんなで一応過ごす予定ではいるんですけど、何をやろうっていうのは詳しく決めてないんですが、楽しみ。はい、ということで多分そろそろすごくロングロングロングな動画になっていると思うので、この辺で一旦ちょっと締めようかなと思います。残ってるものはもちろんあの美味しくいただきたいと思います。ゆっくりと時間かけていただきたいと思います。はい、ということで今回はちょっとなんか途中ね思わぬ事態になってしまうこともありましたが、クリぼっちなのでこんだけちょっと盛大にクリスマスパーティーをやってみました。今日はもうほんと何も気にせず食べたいものを食べて、で話したいことを話してっていう感じでやろうと思っていたので、すごく楽しかったです。ちょっと早い気もしますが、今年1年も皆様本当にありがとうございました。来年も自分のペースで楽しみながらいろいろと頑張っていきます。でみんなに感謝の気持ちもたくさん伝えられるように、いいご報告とかなんかそういうのもできるように頑張りたいと思います。なのでぜひぜひ皆様来年もよろしくお願いいたします。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。